はもっと重く編みされる心の引きこもり終わりは切なからいつか見た夢をその夢を叶えるために勘違い暴れから破る決定だやれやれそんなの関係ない心に刻み込んないことは鼻から夢の配線が見え張っては強くてどうして嘘がでもやんなきゃならないが固まっては裏返ってこの仕打ちやれやれそんなの関係ない動かされることやまろうとし明け方に寝て夜起きて口も開けずに明日を待て耐えて忍ぶが前半生一人心一つを交わすだけそんなのできずに十数年逃げて隠れててんてこまい終わりは切なねえいつか見た夢のその続きを歩くはずがすぐ折れる心型破り最底辺やれやれそんなの関係ない布だけにある方の非常時どうしてこんなに果てが許される挙句に拍手の雨引いて人を引いて聞くばっかで押したすべが座右の銘やれやれそんなの関係ない動かされることやまろうとし抜け